今回はついに北海道へ上陸。広大な大地、どこまでもまっすぐな道路、オホーツク海、海の幸もてんこ盛り。キノピーがライダーの聖地からお届けします。私は今ウトナイトに来ています。ウトナイトということは、ここは北海道です。4泊5日でツーリングを楽しんでいきたいと思います。レッツ北海道。キノピーが行く北海道満喫ツーリング。今回のツーリングコーディネートは、バイクを降りても可愛く乗れるがコンセプトのレディースブランド JBS 東京。ワンピースを着てバイクに乗ろうなど、これまでにない新しいコンセプトでバイク女子を全力で応援するブランド。まずはホームページをチェックしてほしい。そして使用するサングラスはライダーのためのアイウェアをラインアップするダブルオーグラスギア製。ヘルメット対応、バイク専用のオリジナルアイウェアを体験できるイベントも開催中。今回のルートは苫小牧から道東を目指した後、オホーツク海沿いを北上し、日本最北端の宗谷岬を目指すおよそ1000キロの道のり。やっぱりなんか緑の色が違う気がします。深いんですかね、なんか鮮やかというか深い。記念すべき北海道での初走行をかみしめるキノピー。空はお世辞にも快晴とは言えませんが、まずは道東自動車道で最初の目的地がある帯広へ。いやー、こんな天気ですけどね4泊5日の旅なんで、絶対家を取れるように。その直後、まさかの雨が。雨わ、強く乗ってきた、痛い。いやー、せっかくの北海道やのにめっちゃ染みてる。わー、めっちゃ雨。突然の豪雨により一旦走行を中止し、天候の回復を待つことに。波乱の幕開けとなりました。キノピーの北海道ツーリングを早く見たいって人は、未公開シーン満載のレッドバロンツーリングナビで先行配信中。お得で役立つ情報も今すぐ要チェック。